なおからです。今日はですね、時間とお金についての話をですね、改めてしたいなというふうに思っております。今回やりたいことが見つかる時間編集術、おそらく12月の8日以降にですね、本屋さんに並ぶと思うんですけれども、こちらの本を出版することになりました。これ非常にね、自分としては結構面白いテーマだなというふうに思ってて、時間を編集していくという話なんだけど、簡単に言うと時間の使い方なんだよね。時間の使い方で、それが結構下手くそな人多いなと、いうふうに思ってます。で、俺自身は、結構その時間の使い方っていう意味で言うと、うまくやれてきたかななんていうふうに思ってるのね。その中で、そのコツみたいなところをね、教えていきたいというふうに思うんですけれども、その辺をね、この本に書いたんだけども、今日はその中でも特に時間とお金、この時間とお金の関係ね、について話していきたいなというふうに思います。この本の中でもですね、実はその小タイトルで1個、時間はどんどん買おうというね、この2章に時間はどんどん買おうという話を書いてます。で、これがね、結構重要なんですね。で、ギグワークって本も、俺自身書いたんだけど、そこで結構言ってたのは、時間が買えるようになったってことなんだよ。このアプリとかのおかげで、時間の売買っていうのが簡単になったわけね。例えば、Uber Eats とか、あれで働くのはそうでしょう。例えば、空き時間だけ Uber Eats やろうとか、実際そういうやつもいたりとかするわけじゃないですか。だそういった形で、それって結局その時間を、売ってるわけだよね。それじゃあ誰が買ってるかっていうと、家でそのいてなんかご飯を買いに行く人が、めんどくさい人から買ってると言えるわけだ。こういう形で時間の売買っていうのがどんどんね、行われてるわけで、いうようになったわけ。だその辺についてはこの本にも書いてるんだけど、でもう一個俺がね、非常に不思議に思うことがあるわけで、この本の中でもね、何回も書いてるんだけど、お金より時間の方が重要なんだよ。お金より時間の方が重要。当たり前だよね。お金っていうのは無限だからある意味。別に取り返すことはできる。でも、時間っていうのは有限なわけだよ。もうこの間で取り返すことができない。っていう意味でね、有限なわけじゃない。そう考えたときに、じゃあどっちが貴重なのっていうふうに考えたら、明らかに時間の方が貴重なわけですよ。で、今言った通り、時間の売買っていうのは簡単になったわけ。ってことはさ、時間の方が絶対的に価値が高いわけで、お金より。わかる？ってことは時間を変えるってことは、例えばじゃあ、時間が10だったらお金が5なわけじゃん。で、5で10を変えるってことなのね。やばくない？だったらお金で時間をどんどん買った方がいいわけ。で、これをどんどんやれる人間が今の社会で、どんどん成果を出すっていうのが、実は、こういう仕組みになってるんだよね。で、そんな中で昨日までね、約500人の人のコンサルをしたわけ。オンラインのコンサルなんだけど、約500人の人のコンサルを半年ぐらいかけてずっとやってたんだけど、その中で感じたのは、そのコンサルっていうのはね、基本的に皆さんビジネスをやってる人が多いんだけど、個人でビジネスをやる。時代の流れに合ってるよね。個人でビジネスをやりましょう。自分の好きなことをで、とか自分が やれることをビジネスにしていきましょうというのは、本当に時代に合ってるし、それはみんなやった方がいいんだけれども、そんな中で多くの人が情報発信っていうことをやるわけだよね。情報発信しなきゃ自分が何者かわかんないし、自分が何ができるかっていうのを世の中に広めることができないから、情報発信って非常に重要になってくるわけで、それ自体はね。でそれはそれでいいんだけども、広告をほとんどの人がやってないんです。で確かに情報発信だけでうまくいってる時代もあったのね。情報発信だけでうまくいく時代、それは何かっていうと、その SNS とかみんながまだやってない時代なんです。まだみんな SNS とかやってない時代っていうのは情報発信だけでうまくいったわけ。なんでかっていうと、みんな情報発信し始めて、どんどん SNS やり始めたからね。先にやってるだけで、どんどんアクセスが伸びていった、どんどんフォロワーが増えていったっていう時代がある。で今の時代、もちろんそのインフルエンサーみたいな人たちってたくさんね見てると思うし、そういう人たちがどんどん発信してるんだけど、情報発信で集客してる人っていうのは見えると思うんだけど、あれは本当超特殊例なわけね。それは例えばもうたまたまこういいメディアに載ったとか、たまたま顔が良かったとかね、っていう人なのよ、はっきり言えば。だからそういう人って、本当に 1% もいないというふうに思った方がいいわけね。じゃあ普通の凡人がですね、じゃあ自分のビジネスをやっていこうと思った時に何が一番重要になってくるかっていうと、俺はその広告だと。で、広告は時間を買うことなの。別に広告はをなんか宣伝のためじゃないの。時間を買うためなんだよ、広告っていうのは。例えば情報発信を1年間やって、じゃあフォロワーを1000人増やしましょうっていうのが、変な話、広告を1ヶ月回せば1000人フォロワーなんかすぐできちゃうわけ。ってことはさ、もう10倍ぐらいのスピードになるわけじゃん。で今の時代っていうのはとにかくスピード重要ですよね。だからそんな中で時間をどんどん買ってった方が結果的に効率がいいということなんですよね。
だからその辺をなんか理解してない人結構多いんじゃないかなっていうふうに思ってて、それをねつくづく俺が感じたんですよね。そのコンサルやってて本当にすごく感じました。で、まあ、俺自身も結構広告とかいっぱいやってるし、このね今回の時間編集術なんかも YouTube 広告とかをね今回出してみようかなと思ってるし、実際電車広告なんかもやっていくつもりなのね。だそうやって形でやっぱり5本出しただけじゃ広がらないから、で、あくまでもその俺が現時点でアプローチできる人たちに本を全員に買ってもらえばいいんだけど、ほとんど全員が買うってことはほぼないわけだから、もうその中で何人かが買ってくれるっていうレベルだとね、多分数千冊レベルなんですよ。でも本をのベストセラーってやっぱ10万部とかになってくるわけ。10万人だよ。そしたらやっぱ広告も使わなきゃいけない。もちろんそれ以外のこともやっていかなきゃいけないんだけど、少なくともやっぱ時間を買うみたいなことっていうのはどんどんやっていかなきゃいけないんじゃないかなっていうのはいつも思うわけで、これね何回も言ってんだけど、この YouTube チャンネルで情報発信は集客じゃないんだよ。これ信用構築のためにやるわけ、情報発信っていうのはね。で、この情報発信ってところにじゃあ何らかの連れてこなきゃいけない。これがマーケティング活動なんだよね。集客活動なわけ。で、これは広告しかないんだよね。だから俺は広告しかなくはないんだよ。もちろん他は本を出すとか、そうね。これは本屋さんにどんどん並ぶから、知らない人に自分を知ってもらうことはできる。あとはまあコラボレーションだよね。で、コラボっていうのも、まあこれも何回も言ってるけども、YouTuber のね、人気 YouTuber のコラボを見ればわかると、俺同じレベルの人としてはコラボしないわけ、基本的に人間っていうのは。よっぽどメリットがない限りね。ってことを考えると、まあ現時点でそんなにね力がない人たちっていうのはまず広告なんだよね。しかも1日100円から出せるんだよねということで、今度ね広告セミナーみたいなのもやるんで、この、ね、概要欄に書いてあるところから、ぜひ、参加してもらいたいんだけど、もうね今日で、ほぼ、埋まるんじゃないかなと思います。もう事前にね告知してて、そっちの方でかなり大反響だったんで、今回一般にも募集することにしたというのが今回の経緯になりますが、ただねどうせやるなら、多くの人に、見てもらいたいなと思うし、かといってなんかあんまりねやる気ない人に見てもらってもしょうがないなというふうに思ってるんで、今回、人数制限を設けてやることにしました。ということでですね、この、セミナーでお会いできたらなと思います。ということでまたお会いしましょう。